はい、ハムスタークラブやっていきたいと思います。毎回あの人は出てくるのね、最初にね。いいんだけどね、なのみたいなね、まあ、特は否定できないですよね。ここからでいいと思うんだけどね、正直ね。育成ですね。対戦って何なの？対戦気になるよね。何？殴り合い？11月ですね。はい。さあ、レオンくん、どうしましょう。フレンドリーダーマックスなんだよ。機嫌もいいんだよ。だから今日は、やっぱ、調教じゃない？やっぱね、素早さって大事だと思うんだよね。あとね、ガッツも大事だよね。どうしたの？知ってるよ。いくら私でもね、知ってるよ、それは。大丈夫。ケズヤイントネーションの問題だよな。どんどん軽くなっていってる。いいことなのか悪いことなのか分かんないけど。ああ、機嫌が悪くなってしまった。何かあげよう。遊ぶ。おやつ。ひまわりの種があればそれで。はい。だって痩せたもん、だいぶ。ダイエットしたからね。普通に食べてもいいよ。なんかさ、いつさ、あれがあるよって教えてほしいよね。なんかその、実は走るのが最強説。あ、待って、掃除しよう。やっぱ汚いとちょっとほら、病気になるから。はい。あ、出た。レオンの餌はいつも新鮮なものをあげているのか？ええ。また会おう。何なの彼。彼、ちょっと、わからないな、未だに。どういう人なのあれは。よかった、楽に機嫌よくなってくれて嬉しい。私は本当に、とりあえずちょっとこれでお店行こう。740円でしょ。何か買えないかしら。ああ買えない。ブラシ、普通のブラシにしよっかな。ありだよね。そうしよう、普通のブラシ。はい。やっぱね、ブラシが良くないのよ。だから全然ツヤが悪いのよ、うちのレオンは。ね、きっとそうだと思う。だから、ちょっと待ってよ。はい、どうぞ。あ、すごい、8になった。やっぱそういうことだよね。絶対そういうこと。ガッツ11まで上がってるよ。走れ走れ。よっしゃ、いいね。え、走る最強じゃね？どんどん走らせよ。ゴーゴー。あと全然機嫌が悪くならないよ。どうした？めっちゃ機嫌いいやん。ちょっとライバル。戦おうよ、そろそろ。私は戦いを望んでいる。
シャルカップのことは知ってる？何それ。はい、ハムスター使いっていうのは本当わからないけどね。あ、最強のハムスター使いと何それ。レジェンド・オブ・ジークっていう本に書いて、へー、あなたは無理よ。うちのレオンが選ばれないのにあなたの方が選ばれるわけないでしょって、うん、どうしようかな。まだ走る？さすがにまだ走ろう。で、次掃除するか。もうだって12月もあれだもんね。そうだよね。ちょっと汚いと思う。レオン汚いよ。僕のおじいちゃんが育てたメロン。メロン？あ、ん？あ、びっくりした。あの、メロンっていうハムスターかと思った。ただのメロンの話ね。ありがとう。え、メロンくれるなんて神じゃない？食べな。あ、やった、ひげよくなった。おうおう、え、ちょっと待って、 8g は増えすぎじゃない？あ、出た、この頭にありえないものつけてる女、かわいい。まあまあそうね、かわいいってことにしときましょう。あら、はい、さっきの子かわいい。何？私はかわいくないって言いたいの？よかったわね。ほんとよ。何あれ。男結局そういうとこしか見てないのよ。あ、やだやだ。レオン走ろ。イライラしちゃうよね。あとダイエットダイエット。ちょっと痩せないと。食べ過ぎたからね。あれ絶対罠よ。メロンを渡してね。ハムズカップで活躍するようなハムスターの方がいいか？どっちでもいいよ。待って、何なのだから。私は今、彼が望んでいる答えを出せているのか、それとも、なんだこいつって感じなのか。ね、ちょっと教えてほしいよね。あと1週間だって。あ、間違えた。あ、待って、間違えた。丸連打しちゃった。レオーン。レオーン。私ミスったよ、レオーン。どうしよう。何でも勝てるよね。大丈夫だよね。あれ、まだ ?1 週間つったよね。まだ？ずっとお散歩させちゃうんだけど。ねえ、待って、疑問なんですけど、大会、大晦日なの？誰も来ないと思うんだけど。ねえ、何なの？いや、この子いつも鬱だね、始まる前ね。かわいい。イラストの勝利って感じ。もうこのイラスト見るためにやってるなもんだから、ね、頑張るよレオン。大丈夫、これはね意外と勝てるから。あれ、ちょっと待って、うちの子、待って、あいつ早っ、舐めんなよ。よし、うん、やっぱこれがいいですよ。私前回のあの走るやつはダメ。ダメ、ほんとに。まあでもちょっと連打がな、不安ではありますけど。大丈夫、やれるよ、レオンくん。いけるよ。私の連打力。寄せ付けない、寄せ付けないパワー。うちの子だって走ることに特化させてるから、ね、負けるわけにいかないよね。見て、うちの子だけ8秒。本気だよね、やっぱりね。さあ、冬、決勝。これ勝ったらいい年越しですよ。だって31時だから。ね。
わ、ライバルいるよ。隣ちっちゃいね、あの子ほんと。あ、ライバル早っ。ちょっと待って、早く。おお、ふう、結構なんか接戦だったね。ライバル3位だって。うわ、プチプチ 9秒だったんだ。へえ。お、惜しい。まあでも3位だよ、あなた。優勝おめでとうよ、たちゃん。はい。おみそかなんだけどね。受けましておめでとう。今年もよろしくな。それじゃあお年玉よ。少なくない？わかんない。ゆたちゃんの年齢によるか。父さんは趣味で占いをやっているんだが、今年の運勢を占ってやろう。何？ムーンって。すごい強運だぞ。ハムスターも元気いっぱいだ。あ、ありがとうございます。そんな、何？お父さんのその占いパワーで、パラメーター上がるの？すごくない？お父さん強お父さん強すぎん？じゃあどうしようか。とりあえず1月でしょ。ちょっと一旦さ、一旦ちょっとセーブしていい？違うの、なんか他のモードもちょっと触ってみたいなと思って。ここもね、大事ですけど、いや、あの対戦ってさ、あれ走るやつをやるとかそういうこと？これ。ねえ、何これ？これ何？これ育て、ハムスター育てあげるとあれなのかな？使えるようになるのかな？私やっぱプーちゃんですよ。え、敵？敵しげっち。何これ、すごいなんか治安悪そう。大丈夫？うお、すげえ。おお、痛い。うわー、私格ゲーほんとダメなの。飛べたりもする。本格的かよ。いった、ちょっと、いやー、負けた。機動力の魚。おらおら、なんか昇竜拳みたいの打てる？打てない？なんだこの BGM、 しかも。かわいい。おらおら、タイムアップなの？そんな、ちょっと30秒なんだこれ。痛いな。なんかそっちの方が減りすごくない？KOしたい。やったー、やった。だけどこれ大丈夫？ハムスターを戦わせてるのシュールすぎない？いいのかしら。なんか申し訳なくなるわねこれ。え、また始まったんだけど。何これ、何回やればいいんだよ。なるほどね。いいぞ。そのコロコロ転がるの可愛い、大好き。こんやろ、よっしゃ、ちょっと慣れてきたね。
慣れてきたけど何なのこれ本当に。何が起きてるのって感じだよね。治安悪っ。ハムスター業界も治安悪いな、やっぱな。やっぱ人気っていうのはこうやってね、獲得しなきゃいけないんだろうね。ではぽっちゃりの底力やぞ。バツ押したら戻れるのね。へえ。遠藤くん使ってみたいかも。はい。あ、戦闘って何？ごめん、格闘は分かった。格闘は分かったよ。なんか普通に格ゲーね。戦闘は何？痛い痛い。いや痛い痛い痛い。あ、でも基本的な動作というか所作は同じなのか。あ、ちょっと違う。あ、ちょっと違うわ。それぞれ微妙に違うんだ、やっぱ。遠藤くん動きいいわ。うん。このバタバタするのかわいい。痛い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 。遠藤くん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 やられちゃう。遠藤くん、楽しい。これ人とやったら楽しいんじゃない？普通に格ゲーだもんな。なんか孫子の企画って逆なんだよ。ちょっともう滑舌死んじゃうぐらいちょっとびっくりしてるけど、こうやっていずれレオンを戦わせれるってこと？戦闘で何なんだから、やってみる？治安悪そうよね。パーティーを選びます。そんなもんないよ。え？待って、できないってこと？戦闘は、今の私には。ハムスター育てるのが大事なのかな？にしたってこんな、引数育てれねえだろう。って思うんだけど、どう？選べないもんな、でも。できないっぽいです。まあでもこれ多分あれじゃない？後々こうさ、だってほら、マラソンとかがあるから、シューティング。シューティングって何？物をぶつ、ドッジボール？あ、仲間か。ちょっと待って、仲間でこうしようかな。なんか色が似てない方がいいかなって。どっちにも遠藤くん置いとこうか。どういうことなのこれは。不思議よ、なんかもう今、とても不思議な気持ち。ね。何が起きてるんだろうって感じよ。え、何？何これ？おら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 、いったいった。なるほど。走って。痛えな。痛えっつってんのよ。ポンね、やろ。え、待って、むずい。これむずい。これ待って。普通にむずいんだけど。私2位だ。これ多分絶対そう。今後サムハムスター育てる上で、あれなんだろうね。勝ちたいな。これ勝ちたいわ、絶対。ムカつく。だって種拾えばいいのね。はい、種拾って。いた。誰よ、さっきからぶつけてきてるやつ、たわけ。誰がやられたのかも分かんないっていうね。おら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 、乱暴者すぎる。かわいい。分かった。
勝てたからいいや。やった。怖いね。治安の悪さがにじみ出てるわよね、うん、なるほどね。ハムスターって何？あ、そういうこと。パーティーを作る。あった、これだ。パーティーを作る。作れなくね。でも私ハムスターいないよ。あと2匹はいるよって。最低2匹はいるんだね。オッケーオッケー。あ、じゃあなんかまだできそうな気がしてきた。だってあとはそうだね、3匹はあれなんだもんね。はい、ということで今回ちょっと短いですけど、この辺で終わっとこうかな。で、じゃあ次回からまた育成を、今いい一区切りついてるんで、そこをまた一気にやっていこうかな。いや、ちょっとなんだ、殴り合い、格ゲー面白かったですね。まさかの。はい、ということでこれで終わりたいと思います。バイバイ。